おはようございます。おはようございます。おはようございます。まゆちゃん、おはようございます。ズニャンさん、モーカさん、おはようございます。おはようございます。アレリア。ともさん、おはようございます。8月10日土曜日、朝の電動放送です。ウポスさん、おはようございます。ビズさん、おはようございます。はい、今日も、まあ、そうですね。涼しいと言ったらいいのか、暑いと言ったらいいのかわかりませんが。まあ、そうですね、やや涼しいという感じでしょうかね。はい、アイポスさん、ウルトラマンさん、おはようございます。今日もこの公園です。この公園に、毎回来るのはですね、一つは電波がいいということですね。電波が良くて、それからそうです、人がいない、それから、まあ、そうですね、日陰になってるという、セミがすごいね。確かにここはちょっとセミが多いんです。まあ、セミがうるさくてちょっとメッセージが聞きにくいかもしれません。ミネさん、おはようございます。そうですね、まあセミを聞いてですね、夏を連想して、まあ夏といえばセミ、夏といえばセミですよね。続いてスイカ。夏といえばスイカ、セミ、かき氷という。今はちょっと違うかもしれませんね。昔はそういう感じでしたね。昔は夏というとセミ、それからスイカ、かき氷。そういうイメージですね。今は何でしょうか。今は夏といったら何でしょうかね。有意義な一日になりますように。ウルトラマンさん、ですね、浦上天主堂の、まあ、祈りはカトリックですね。カトリックの祈りです。私はですね、プロテスタントなんですね。まあ、どう違うかというのはですね、時々説明しますけど。カリスマ、プロテスタントでも、ね、カリスマ派、クリスマ派の祈りはですね、何と言ったらいいんでしょうか。御霊によって祈る。精霊によって祈る。それが、まあ、カリスマ派の祈りです。どう違うか。それは大違いなんですね。大違いなんです。御霊によって祈りなさいと聖書に書いてあります。伝統的に祈る。習慣的に祈る。それは本当の祈りではありません。霊と誠をもって祈る。御霊によって祈る。それがとても大事なんです。清野さん、それから劉備さん、ミルさん、おはようございます。それではですね、ちょっとアナウンスします。今日は土曜日ですから夜の放送はありません。そして、明日の朝10時半は礼拝があります。明日の礼拝は、とても大事だと思います。なぜ明日の礼拝が大事かというと、これから1週間、もうすでに始まってますが、霊的戦いが激しい、日本で一番の霊的戦いの時と信じます。ですから今私たちはその霊的な戦いの礼拝、霊的戦いの礼拝ということですね。
そういう意味で皆さん、明日の礼拝は、そういう意味ではとても大事だと思います。ゆうさん、ハレルヤ。そして来週の水木金、水木金、中野ゼロホール、小ホールで、デビット・テイラー氏の集会があります。ぜひ皆さん、近い方は来ていただきたいと思います。オフ会にもなります。私と会うことができるかもしれません。そしてその情報はですね、私のツイッター、フェイスブックにですね、集会の案内、チラシが、リンクしてますから、ぜひそれを見て来てくださるといいですね。デビット・テイラー氏の、メッセージのあるセッションとないセッションがあります。そのセッションのところにメッセージとあれば、デビット・テイラーのメッセージが聞けます。メッセージというのがなければ、そのメッセージのない、セッションになります。集会放送ができるかどうかはまだちょっとわかりません。申し訳ないです。そして、火水木金は通常の放送がちょっと、特に夜は難しいです。夜はできないと思います。朝はもしかしたらできるかもしれません。そういうわけで、火水木金の夜は放送がありません。夜は放送がありません。昼だけ、朝だけがあるかもしれません。そういうわけで、そうですね。来週はそういう予定です。それでは今日のタイトルいきましょう。今日のタイトル、主のためなら。主というのは、主イエスキリスト。イエス様のことを私たちは主と言いますね。主のため。私たちの人生は自分のためではありません。私たちの人生は誰のためでしょうか。多くの人は自分のために生きています。自分のために生きる人生は、本当の人生ではありません。戦争中はですね、天皇のために、祖国のためとして戦争しました。サミヤさん、おはようございます。イスラム教の人はアラーのために、生きています。しかし、多くの人は本当の神様じゃなくて、ごめんなさい。ちょっと今日ですね、こういうマイクの実験をしようと思ってましたが、どうしたらいいでしょうかね。マイクの実験。ちょっとですね、ごめんなさい、どうしようか。ちょっとマイクの実験をします。マイク。ごめんなさい、マイク実験できません。また今度はやりましょう。スマホ用のマイクをちょっと用意しました。今度実験します。それでですね、特攻隊の人は天皇の名によって命を捧げました。日本の昔の武士はですね、殿のために命を捧げました。殿のために命を捧げる。それは武士道でした。しかし、人のためとか、国のためというのは、間違ってます。トランプ大統領はアメリカファーストで、アメリカのために政治をしていますが、では他の国はどうするのということになります。家族のために生きるという人がたくさんいます。じゃあ他の家族はどうするのかということになります。私たちは正しい生き方をしなければなりません。自分のために生きるということは、他の人はどうでもいいということになってしまいます。まあそれは、
なんて言ったらいいんでしょうかね、自己主義、利己主義、利己主義ということでしょうか。また自己中ということになるでしょうか。それは、世の中は普通になっています。利己主義とか、自分中心は普通になっています。そうするということは、要するに他の人はどうでもいいということになってしまいます。また他の人よりも自分を優先する、他の人よりも自分を優先するということになります。それは正しくありません。今民族主義が、民族主義が台頭しています。民族主義というのは自分の民族が大事、自分の国が大事ということになっています。それはですね、それは結局は、他の国はどうでもいい、他の人種はどうでもいいということになります。私たちはそのような利己主義ではいけません。民族主義ではいけません。私たちは全ての人を、平等に愛し、全ての国を平等に愛し、全ての人種を平等に愛さなければなりません。それはヒューマニズムにちょっと近いですが、ちょっとヒューマニズムとはちょっと違います。ヒューマニズムは、まあ、博愛主義ということでしょうが、私たちは、そのイエス・キリスト抜きの博愛主義ではないのです。私たちはイエス様、イエス様のをイエス様のにあってと言いましょうか、イエス様の愛で、イエス様の愛で、博愛をしなければなりません。たまごさん、おはようございます。それは結局はですね、イエス様のために生きるということです。イエス様のために生きるということが結局全ての人のためにプラスになるのです。そのことを理解してください。たまごさん、今月末に水の洗礼を受けます。たまごさん、たまごさんの教会が、カリスマ派であってほしいと思います。たまごさんがカリスマ派の、教会で洗礼を受けてほしいと思います。太郎さん、おはようございます。野猿さん、おはようございます。そういうわけで私たちは、もう今諸国のためとか、天皇のために生きる日本人はあまりいないでしょう。でも心ある人は社会のためとか世の中のために生きたいという人はいるかもしれません。しかしそれも一見いいようですが、それは結局は博愛主義、ヒューマニズムになってしまいます。社会のため、国のためになるためにも、また自分のためになるためにも、主のため、主のため、主のためというのはイエス様のためということですね。イエス様のために生きる、イエス様のために生きる、それは結局自分のためになり、自分の家族のためになり、自分の国のためになり、世界のためになる。なぜならば、世界を愛し世界を祝福できるのはイエス様だけだからです。ですからぜひ皆さん、本当の生き方、主のために生きる、主のために生きる、それをぜひ皆さん、自分の人生の目的、自分の人生の目的は自分のためではない、自分の欲望のためではない、自分の自己実現、自分の栄光のためではない、単なる無意味に生きるのではない。無意味に生きるということは、それは非常に、無意味なことです。無意味に生きるということは、せっかくの人生を台無しにしてしまうということです。無意味に生きるということは、それはですね、もう人生終わるときに何も残りません。ルフィ君、おはようございます。私たちは永遠に残るもの、永遠の残るもののために生きなければなりません。
それは死のために生きるということです。そして多くの人は、ああ何かするのが面倒くさい、ああ何かするのが辛い、何かするのが億劫だと皆さん思ってませんか。ちょっと聞いてみましょう。皆さん、生きるのが億劫、何かするのが億劫、ね、何もしたくない、何もしたくないと正直に思う人は手を挙げてください。何もしたくない、億劫だ。生きるのが辛い、生きるのが、めんどくさい、そう思う方は手を挙げてください。あ、ヒットさん。ヒットさん。マリちゃん。はい。あまりいないですね。あまりいない。そう、リュウビさん知りたい。はい。なぜ、ね、そうなのか。なぜ知りたいのか。それは生きる意味を知らないからですね。生きるのが、何のために生きるか、知らないと死にたくなります。生きるのが辛いです。めんどくさくなります。すべてがめんどくさくなります。すべてがめんどくさくなります。もう、例えば、ゴミ屋敷になってしまうのも、何もしたくないからですね。部屋の掃除が億劫、何もしたくなくなります。つまり、生きる動機を見失ってるということです。ですから、イエス様のために生きるという決心をしてください。イエス様のために生きると決心すると、生きる力が与えられ、生きることが、ポジティブになり、生きることが、何かこう楽しくなり、生きることに意味を見出します。生きることは、ね、素晴らしくなります。いろんなものが見えてきます。いろんなことが分かってきます。生きることの素晴らしさが見えてくるんです。しかし、自分のために生きるならば、また欲のために生きるならば、見えてきません。生きることの意味が見えてこないんです。生きることがですね、無意味になります。皆さん、無意味なことはしたくないですよね。誰でも無意味なことは嫌ですよね。無意味なものを買いたくないし、無意味なことをしたくないし、多くの人はですね、何をしても仕方ない、何をする意味もないと思ってるでしょう。でも、イエス様のために生きると決心した途端に、私たちはイエス様のために命を捧げてもいい、イエス様のために何でもしたい、どんな苦しみも、甘んじる、どんな試練も甘んじる、イエス様のためならもう、火炙りにあっても、まあ、ノコギリでちょっと引かれたくないですけど、ノコギリで体を、切られても、どんなに恥ずかしめを受けても、どんなに苦しみを受けても、イエス様のためなら喜んでしたい、それが信仰ではないでしょうか。それは本当に生きる意味を知ったからです。多くのクリスチャンは迫害の中でもイエス様のために伝道しています。昨日ですね、昨日、日本で伝道している、フィリピンの牧師と会いました。その牧師は、カナダとか、サウジアラビアとか、あちこちで伝道してきました。世界中、伝道してですね、人々は、反応し、たくさんの、クリスチャンが、できたそうです。
かし日本に来て3年経つけど、日本はなかなか人が反応しないし、救われなくて、とてもですね、がっかりしてました。でも、その方はですね、イエス様のためなら、イエス様のためなら、ね、その努力を惜しまず、努力を惜しまず、迫害があっても、頑張ると言ってました。ですから皆さん、私たちは、日本において、日本には特別なご計画があると思います。今は確かにクリスチャンは、うちの教会はブラジル系だったら、卵さん大丈夫ですよ。ブラジル系だったらカリスマ系ですからね。ミッションアボイオ、あ、じゃあ卵さん、ちょっとそれ調べてみなければならないですけど、多分ブラジル系は大丈夫だと思います。カリスマ系だと思います。神様の計画書を見てみたい。神様のご計画は、この終わりの時代にたくさんの人を収穫することです。とびっこさん、この伝道でやる気満々です。わー、素晴らしい。とびっこさんは、やる気満々、素晴らしいです。そういうわけで皆さん、自分のために生きることをやめ、自分のために生きるのではなく、私たちが作られた目的はイエス様のために作られ、イエス様のと共に歩むように作られたのです。ですから自分のために自分だけで生きるということは、それは、人生がしぼんでしまいます。多くの人の人生がしぼみ、心がしぼんでいるのは命が流れないからです。イエス様おっしゃいました。枝はブドウの木につながることによって実を結ぶ。枝が、切られたらば実を結ぶことができない。皆さんはブドウの枝です。皆さんはブドウの枝です。皆さんが実を結ぶならば、イエス様というブドウの木につながってこそ多くの実を結ぶことができます。もし皆さんがイエス様を信じないならば、実を結ぶことはできません。枯れてしまいます。多くの人の人生、多くの人の心は枯れています。それはイエス様とつながってないからです。イエスキリストを信じ、御霊によって生きるならば、御霊によって生きるならば命が流れてきます。キューちゃんはどこから来たのか、キューちゃんはどこから来たのか、私は、東京出身ですね。東京出身。たまごさん、今自分の計画は家の教会に多くの日本人が来てそのリーダーになることです。アメン。素晴らしい、素晴らしいです。それはイエス様のためです。イエス様のためです。たまごさんね、ぜひ、イエス様のために伝道してください。こじこさん、競馬はダメですね。競馬はダメです。はい、それでは明かしタイム行きましょう。はい、イエス様を信じて、生きる目的はイエス様のためだということが分かった。イエス様を信じて、イエス様のために生きるようになった。イエス様を信じて、イエス様のためなら何でもしたいと思うようになった。イエス様のためなら苦しめられても、イエス様のためにいろんなことをしたい、イエス様のために何でもしたいと思うようになった証、スタート。
スタート。スタート。太郎さん、性欲を抑えなければならないのでしょうか。聖書ではですね、肉を殺しなさい、肉を殺しなさいと書かれています。聖霊に満ちるならば、聖霊に満ちるなら自制心が与えられます。聖霊に燃えて生きること、欲に燃えるのではなくて、欲に燃えてはいけません。聖霊に燃えるのです。聖霊に燃えることによって自制心が与えられます。卵さん、教会のために日本人向けの伝道に活用できるアプリを作り中、素晴らしい。皆さん、卵さんが伝道アプリを作っています。卵さん、もしできたら教えてください。使ってみたいので、ぜひ卵さん、伝道アプリを、教えてください。ルルさん、いいですね。いいですね。そうですね。皆さん、今はですね、ネットの時代です。ネットは悪いこともできますが、いいこともできるんです。皆さんはネットを使って伝道しましょう。ネットを使って伝道しましょう。ネットは、とても伝道にいいと思います。かなさん、おはようございます。まあ、この放送も結局はそうですね。この放送もネットを使って伝道しています。ネットを使って伝道しています。この放送もネットで伝道しています。なんか痩せられました。ネット消毒。ネット消毒。ネットで伝道して、夜中もネットを消毒しましょう。伝道して、ネットの消毒。ネットを消毒しましょう。たまごさん、基礎は分かっているけど、まだプログラムの勉強しなきゃ。ああ、そうですね。たまごさん、電動アプリが最高のプログラミングですよ。電動アプリが最高のプログラミングですね。世の中には意味のないプログラムばっかりです。役に立たないプログラムばっかりです。しかし、電動アプリは最高のアプリです。ぜひ作ってみてください。大石さん、おはようございます。キャプテンさん、グモーニング。キャプテンさん、グッモーニング。日本に帰国したんですか。はい。アイさん、何曜日ですかね。火曜日に帰りました。モーカさん、イエス様を信仰し、イエス様に栄光をお返しし、イエス様が中心の人生が始まりました。生き生きと生きられ、どんな試練も祈り、イエス様が守ってくださいます。最高に幸せになりました。皆さん、モーカさんの証を聞いてください。最高に幸せになりました。最高に幸せになりました。ジュービさん、イエス様と一緒にいたい。それが素晴らしい。イエス様と一緒にいたい。イエス様と一緒にいたい。それが信仰です。それが信仰です。
ウニさん、おはようございます。ナオトさん、幸せというのはですね、イエス様に祝福されることです。イエス様に祝福されることが幸せなんです。多くの人はこの世の幸せを考えてますけど、そうではありません。多くの方は、多くの方はですね、この世の幸せを幸せだと思っています。そうではありません。本当の幸せはイエス様に祝福されることですね。イエス様に祝福されることが本当の幸せです。太郎さん、イエス様に祝福されると自分の中で何が変わっていきますか？祝福にもいろんな祝福があります。まず霊的な祝福はですね、喜びが来て、平安が来て、愛が来ます。そしていろんな恐れ、いろんな苦しみから解放されます。いろんな悩みが解放されます。そして肉体的にも祝福されます。健康になります。病気が癒されます。また人間関係が祝福されます。人間関係が良くなります。また様々な祝福が来ます。いろんな良いことが起きてきます。多くの人は呪いを受けています。多くの人はサタンに呪われています。ですからイエスキリストを信じなければ祝福は来ないのです。ジデロンさん、やはり敗戦記念日に天皇はアジアに謝罪すべきだと思いました。アメン。ユウさん、イエス様に愛されているという喜びがあります。素晴らしい。イエス様に愛されているということをまず知る必要があります。ああ、私はイエス様に愛されているんだ、私はイエス様に愛されているんだ。それを信じると愛が流れてきます。イエス様が私を愛しているということを信じるだけで愛が流れます。祝福されます。たまごさん、祝福すると毎日笑顔になれます。アメン。アメン。喜んでいることが祝福されているということです。私たちがイエスキリストに会って喜んでいるなら祝福されていることになります。カトリックとプロテスタント、どっちが多いの？どっちが多いんでしょうね。同じぐらいかな。同じぐらいかもしれません。リブさん、イエス様は あまり私を好きではない。いえ、もうそうではないですよ。もうイエス様はね、リブさんを愛してますね。すべての人を愛してます。すべての人を愛してます。イエス様はすべての人を愛してますよ。愛されてない人はいないんです。皆さんの中で自分を愛されてないと思ってるならお間違いです。イエス様は皆さん全員を愛しています。皆さん全員を愛しています。本当です。ナオトさん、そんなことはありません。ね、そんなことはありません。
たまごさん、9年前を考えると今は毎日ハッピーハッピーになりました。皆さん、たまごさんはね、9年前と今とは大違い。9年前と今とは大違いということです。素晴らしい。素晴らしい。阿蘇さんの伝道はどういう意味がありますか？伝道はですね、イエス様を知らない人がイエス様を知って信じて祝福されることです。救われることです。そこに意味があります。人が救われることは意味があるんです。人がですね、悪魔に苦しめられているのはいいわけないでしょう。悪魔に苦しめられている人が悪魔から救われたら、それは素晴らしいと思いませんか？多くの人は悪魔に苦しめられているんです。悪魔に虐待されているんです。虐待されている人を救うべきじゃないですか？虐待されている人たちを救うべきじゃないですか？小路さん、神様が言うのになぜ世の中に凶悪な事件が起こるのでしょう。悪魔が苦しめているんです。悪魔が人々を虐待しているんですね。ですから、ぜひ皆さん、私たちは人々を救うことができるんです。人々を救うことができます。太郎さん、悪魔さえいなくなれば世の中に幸せになるのに、そうなんです。だから太郎さん、一緒に悪魔を追い出しましょう。一緒に悪魔を追い出すんです。そうすれば人々が救われます。人々が救われます。モーカさん、すべての人が悪魔から救われるべきです。すべての人が悪魔から救われるべきです。青空、少し見えます。太陽がちょっと見えます。太陽。青空。神様の御心は、神様の御心は一人でも救われることです。一人でも救われることです。イエス・キリストを述べ伝えて、人々に希望を与えましょう。人々に喜びを与えましょう。人々を祝福しましょう。私たちが祝福されているのですから、今度は私たちが人を祝福しましょう。私たちが人を祝福しましょう。今日の放送を聞いて、ああ、今まで自分のために生きていた。欲のために生きていた。これからイエス様のために生きよう。イエス様のために生きよう。そしてイエス様のためなら、どんなことでもしよう。自分の人生を捧げ、自分の命を捧げ、イエス様のために生きようと決心する人、アメンと言ってください。アメン。自分のために生きる生き方から、イエス様のために生きる生き方にしよう。そのように決心する人、アメン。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 天のお父様、感謝します。多くの人は正しい生き方をしていません。多くの人は自分のために生き、欲のために生きている結果、サタンに騙されています。本当の生きることはイエス様から命をもらうことです。イエス様のために生きてこそ、イエス様のために生きてこそ命が与えられます。アーメンと言った方々がイエス様を受け入れましたから、彼らに命が流れますように。彼らが平安、喜び、愛が流れて、イエス様の命が流れて、イエス様の命が流れて満たされますように。
満たされますように。イエス様から命が流れて、満たされて、満たされて、癒されて、これからイエス様の教えに従って歩みますように。偶像や欲ではなく、偶像では欲ではなく、イエス様の栄光のために生きることができますように。回路を導いてください。新しい人生。イエスキリストのために生きる人生。イエスキリストのために生きる人生が始まりますように。始まりますように。イエス様は彼らを祝福してください。彼らを祝福してください。イエスキリストのために自分を捧げ、自分の人生を捧げ、自分の命を捧げ、素晴らしい人生が、素晴らしい人生が始まり、祝福が注がれますように。天の窓が開いて、天の窓が開いて、祝福が注がれますように、素晴らしい人生が始まりますように、生きることが楽しい人生、生きることが素晴らしい人生となりますように、イエス様の御名によってお祈りします。アーメン、アーメン、アーメン、アーメン。はい、皆さん、生きることは素晴らしいんです。イエス様が素晴らしい方ですから。イエス様が素晴らしい方ですから、生きることは素晴らしいんです。ぜひ皆さん、がっかりしないでください。もう、失望しないでください。希望を持ってください。イエス様が希望です。イエス様が希望です。なくならない希望、永遠の希望。永遠の喜びです。皆さんは愛されています。愛の中にいてください。イエス様の愛の中にいてください。イエス様の愛から出ないでください。いつも信仰にとどまってください。信仰によって歩んでください。イエス様のそばにいてください。イエス様から離れてはいけません。イエス様から離れないで、一緒に歩みましょう。この、霊的戦いの激しいこの季節、ぜひ祈ってください。イエス様に、心を向けて、祈って、感謝し、喜んで、輝きましょう。信仰で輝くのです。喜びで輝くのです。イエス・キリストによって救われた喜びで輝くのです。それでは、また明日の朝10時半、礼拝、一緒に礼拝しましょう。それでは皆さん、良い一日を、喜びの一日を、イエス様と共に過ごす一日を、神の愛で生きる一日を送ってください。シャローン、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 シャローン。